おはようございます。ジャンバリドット TV 黒バラ軍団リノです。本日運命のダイス初参戦させていただくことになりまして、僕黒バラとして、いつも期待値だったり設定狙いして、勝ちを目指しているんですけど、本日は運命のダイスサイコロに身を委ねるとどうすりゃいいんだと、俺は黒バラだぞと。でもね、一応勝つためには運の要素も必要だと思うんですよ。なんでね、本日はその運も味方につけて、サイコロの運も味方につけて勝ちを目指しますので、最後までお付き合いよろしくお願いします。この番組はガーデングループの協力のもと、行動のすべてをサイコロに託し立ち回る番組である。遊戯する台から果ては食事のメニューまで、サイコロの出目は絶対である。さあリノよ、運命を選択するのだ。で、パネルこちらの方をいただきまして、実戦機種ですね、今日サイコロで決めるのがバジリスク、絆、ゴッドシリーズ、ミリオンゴッド、凱旋かなと、アナザーゴッドアーデス、そして魔王少女、マドカマギカと結構打ってるんですよ。なんで正直ね、判別の要素で考えたらこの2つ、絆と魔王少女、とりあえずはもうどれ出ても臨機応変に、頑張ろうかなと思いますね。とりあえずね、運命のダイスサイコロを振りたいと思います。はい、運命の選択。今日このこいつに俺は身を委ねるんですけど、本当にいいのかってね、黒バラなんですけど、でも一応ねこれ振って、とりあえず指定機種、機種決めたいと思いますんで、とりあえず振ります。いきますよ。はい、1番バジリスク絆、こちらの方ですね。でまずね、この台が取れるか分かんないですけど、まずこの台、決まりましたんで、まずこちらの方からスタートしたいと思います。よろしくお願いします。本日リノが訪れたのはメガガーデン所沢店スロット館。所沢駅西口のすぐそばにあるスロット専門店だ。ガラガラなんでまずね、居心地がいい角を抑えるんですけど、どうしようかな、これなんでここまでガラガラっていうのは、今日新大のね、あの本部の友が入ってるんですよ。こちらの方に皆さん流れてるので、もしかしたらね、その転生のショーとかがもしかしたら暑いとか、あ、こんな入ってるんですね、2時間も入ってるんだ。まあ皆さんも本当朝の方は友行きですね。わあ、2ゲームチャンスリプレイ、これでもうちょっと状況分かんなくなっちゃったな。ダメと、逆注も言いちゃったんで、北斗の友が入ってて、正直それ打ちたかったっすけど、あーでも弱点引いちゃってるんですけど、ちょっとドキドキいっちゃったんで、まあこれ打ちますわ。まあこの番組、そのほんと僕まだ1年、もうジャンバリー入りまして1年も経ってなくて、まだ本当にピカピカの1年生なんですよ。その中でこの番組、中竹一日二膳さんだったり、モロゲンさん、二階堂さんだったり、あとあん時の猪木さん、もう本当にね有名な方がね出動とか参戦してるので、その中でね僕がこうやって出させていただいてることも本当に光栄に思いますし、本当にこういう番組なのでね、まあ本当にちゃっかりがっちりやるところはやりますけど、なるべく自分で出そうかなと思ってます。なんでね、黒バランっぽさもよりは、まあ、違う部分の自分を見てほしいかなとは思います。運命のダイス怖いっすね、マジ怖い。66ゲームチャンスリプレイ、いい加減ちょっと当たってほしいな。弱い、ああ当たりました。69ゲーム、自信。グリーン、投資の方が120、141枚。
そこのディレクターが僕に無茶振りしてくるんですよ。キャラをこれで決めろと。これでね、確定要素とかあるわけじゃないですか。これでモード見れるわけでしょ。もう黒ガラスですよ。ほんとそこの人がね、ほんとにいかつい顔してるくせしてね、やることもマジいかつい。でもね、まあとりあえず運命のダイスなんで、ね、これにこうしてね、もしかしたら、あ、これだと継続率したしかないんですけど、ね、いいことあるかもしれないんでね、1、2が源之助、3、4、おぼろちゃん、5、6が全然ということになってますんで、とりあえずいきますよ。よし、さあ、おぼろちゃん、おぼろちゃん、まあまあまあこれでやりたかったんですけど、今緑だったんで、とりあえずおぼろちゃんもモード見たいと思います。ありがとうございます。じゃあちょっといきます。まあ正直そのリセット状況もザビ転いじゃってるんで、わからない状況ありますけど、あー、チャンスアップなし。あー、これはダメかな。で、満月とりあえず一発目終わりと。あー、で、伊賀にいますね。伊賀にいるんでね。あー、でも広角とかじゃなければモードは期待できるんですけど、ちょっと広角っぽいですね。スタートこれで、今の演出で広角、このおばさん、おげんさんでも広角なんで、まあ、広角以上ですね。まあ、なんで前日の BC とか見ればその天井回数とか大体ある程度予想できますけど、そんなのあんま期待してなさそうなんで、ディレクターの運気これで、謎 BC 広角かな。ザクチェリー2回いてて、これで内部で広角上がったんだと思うんですよね。確定調子の方が47、ザク13本ですね。あの47枚なんですけど、枚数の計算が追いつかなくて、47、120、141、141だから、611枚ですね。また会おう。お見事です。で、青、ブルー、ブルー、レッド。で、ここでまた最後の振るんですけど、まだまだ振るみたいっすわ。で、まあ、1、2、3、4、5、6と。いきますね。いきます。2番で芸能助、これでいきます。よし。決戦の時。どうだろう、ここの減り方しないかな。お、残り1、奇数より奇数より今青2色2回プラス1なんでね、これから前向きに行きましょう。でもね、2回目少しちょっとかかっちゃいましたけど、スタートは早い。頑張ろう。アシスクタイム。これ絡んでやっちゃえばすぐ満杯なんでね、今度は絡んじゃいます。あんま絡んだことないですけど、あー弱い、あー効果ともつかず、これは大ピンチですね。4の昼間なんで、ちょっとレア役つかないと厳しいんじゃないかなとは思います。あ、やばい、かなりやばいです。
38ゲーム167枚でしたね。いやまあまあまあしょうがない、いけなかった自分がいけない。そうですね、この台25ゲームで、まあ、降格じゃないと思うんでやめて、ちょっと今カードキーで狙ったんですけど、ちょっとへこみ打ってみようかなと思います。はい、2日へこみになってるんで、ちょっとへこみで狙ってみようかなと。とりあえずは朝一の状況を見ながらなんですけど、まあこの人材自体が変更を見抜けるかどうかって言ったら難しいので、 PC 感とかだとかなってくるんで、まあこれちょっと広角じゃなくても打ってみようかなと、とりあえず打ってみようかなと思います。あー10ゲームだから天井届かんな、これ終わったのは降格なんで、あーこれで当たりと505ゲーム、507ゲーム BC 確定の総投資が1363枚。痛いなー、もうまた会おう。でも超高お見事です。なので真っ白ホワイトホワイト、なんでここやりたい。これとかいらないし、いや、マジかー、とりあえずボールはもう本当上がらないんで、よくはないと思うんで、よかったすげえよかった。とりあえずはね、入ったんで、これは、あ、わぁ、今ディレクターがサイコロのおかげとか言い出してじゃねえし、どうだい、あ、じゃあろう、ここはベルでしょ。まあチェリーはね、まあまあいける役なんで、パッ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 、ダメじゃ、ちょっとチャンス、ついにこの日が参ったのじゃ。30%、おっ、おい、1角やった、やったよ、あざっす。これ BC 確定と、あぶねえ、どっちでね入ったか分かんないですけど、いや、いいとこでいけた。でも召喚もできたんでね、バトルまでこれはもう消すわ。5対7、おダブル、チャンチャンス、あー残念、やった、リプレイか押し順ベルからっすね、超ラッキー、やったやった、お見事です。はい、青到着、はい、このサイコロとかないっすよね。大柄2分1っすね、アウト、あれ、おそらまあしょうがない、何も言えないですね、残念ですけど、まあ、とりあえず同職、いやー今ボロにしたかった、くっそーマジで、ここに決したポケモンスチェイン、ポケモンスチェイン、あー、
タイム、236ゲームの873枚終了ですね。まあ、とりあえずはちょっとまとまった値段は取れたんですけど、まあ、今ねこの第1台も判別できてるわけじゃないんですが、ちょっとどうしようかなと、まあ、ボーナス的な感じなのはかなり実よりな部分があったので、あとちょっとボードの上がり方も良くなかったかなとは感じてるんですけど、ちょっとどうしようかなと。はい、今朝一からダイスの力で、絆を打つことができ打つことができたというあれじゃないですけど、まあね投資ちょっとかかっちゃったんですけど、まあ、とりあえずまだまだ出玉が今得て、まあ、ちょっとどうしようかなと、今また動こうかちょっと奇数っぽいんでね、ちょっとどうしようかって考えてるところなんですけど、今もう、お昼回ってるのでこれからお昼ご飯ということがあるんですが、まあこの番組見ていただいてる方は分かってると思いますけど、お昼ご飯もサイコロで振れと無茶ぶりがあるんで、とりあえずね、ディレクターさんがこの3個作っていただきました。まずはこのお味噌汁、これはねなんかおぼろがおぼろバジリスクにちなんでみたいです。おぼろが味噌汁作ってるんでみたいです。でまあここ何でも OK はもう何でも OK で、ここが一番いいと。でコロッケは今日台風なんですよ。なんか2チャンネルとかだと台風の時はコロッケを買うみたいな、なんかよくわからないくだりがあったんで、僕にはちょっと全くよくわかんないですけど、一応お味噌汁1、2お味噌汁3、4何でも OK で、5、6がコロッケというふうになってるんで、もう間違いなくこれじゃ栄養足んないんでね。これもちょっとこれとおにぎりとかだったらね、正直僕わかるんですけど、運命の選択3、4がこの列にあるんですよ。だからこうちょっと縦振りしてみようかなと。よしお願いします。おやった、大当たり。もしかしたら今日一かもこのサイコロかもしれないですけど、とりあえずいいのゲットできたんで、ちょっとこの周辺でねちょっとご飯どころ探したいと思います。はい、というわけでベーコンエッグ定食で体力を回復、後半戦につなげることができるのか。今お昼をね、3、4出して、美味しい昼食いただきました。でね、あの午後からなんですけど、今バジのコーナー見てちょっとね立ち回りが厳しいと、正直違う台打ちたいというところがあるんで、ディレクターに聞いたら大チャンスをいただきました。朝一この形でバジとゴッドと魔法少女窓ガンマギカだったんですけど、1、2が出たらオールマイティ何でも言っていいチャンスをちょっといただいたんで、でねそれもサイコロ振って1、2出すように頑張りたいなと。で3、4だったらゴッドシリーズ、5、6だったら魔王勝負とになるんで、まずね1、2目指してちょっと振ってみようと思います。はい、運命の選択いきます、いきます、えいあははは、バジじゃないよこれ、オールマイティチャンス。バジ今日ねやばい強い、なんでとりあえず絆にとはおさらば。なんで、ちょっとね、何打とうか、一周しようかなと思いますんで、お願いします。はい。まあね、ハーレスとかでね、ハーレス好きなんで、ハマってる台とかあればね、もちろんそういう台打ちたかったんですけど、あと、地下が A タイプとかがメインなんですかね。そんなんが結構固まってあるっぽいんでね、僕がちょっと大好きなコーナーなんですよ。で、ね、オールマイティな位置にマジ引けたんで、まあね、好きな台打ってやろうかなって。まあもちろんね、勝てそうなやつあったらそっち選びますけど、まあやりたい台やろうかな。軽くね、ちょっと A タイプで、まったり。まあそういう時もありますよね。はい、チャンス目。おっ、おっ、これ、ベルオンは、ボーナスなんですよ。ボーナス。これでレギュラーで黄色黄色バーが確定になってます。もうこんな感じ。おお、はいはい、6じゃねえのこれ。
持ち玉なんでね、残りチームメダルが867枚なんで、大体500枚ぐらいかな、今マイナスは。僕さっきからちょっとこの番組見てて思ったことが一つあって、僕朝から何も飲んでないんですよ。でこの番組ってサイコロもなんかそんなので決めたりするみたいなんですよね。なんで飲み物欲しいんすよね僕。あ、いいっすかということで、これも多分サイコロ振らなきゃいけないっぽいんで、とりあえずねジュースいただこうかなと、飲み物いただこうかなと思います。はい、さて、ディレクターからいただきました。今日その台風でやばいんすよマジで。アニメ大雨なんですよ。その中でジュースの名前じゃない、僕が外区かスタッフが外区か、この2択と、この雨の中。まあでもね、2分の1なんでね、いいんすよ、引きゃいいんすよ。運命の選択456。まあ僕が言ってもいいけどね、本当にびしょ濡れになるだけなんでね。よし、いきます。まあスタッフさん今2人いるんですけど、僕の合わせて3本土砂降りの中勝ちきます。はい、なんでこの出演者に買いに行かせんだよ、これこんな雨の中よ。ふけてんじゃないよ本当に。まず買ってきましたよ。よし、いや、こんなね、多分なんか開花戦じゃないよ、ほんと。びしょびしょ、ほんとに。とりあえずね、買ってきたんでね、まあまあ飲みたい、ちょっとコーヒーと、スタッフさんがお茶って言ってたんで、ね、買ってきましたんで、とりあえず戻りましょう。よし。まずはね、スタッフさん。で、僕は、今日一発目の飲み物、まあ、カラカラだったんで、まあ、ご飯食べてきましたけど、まずコーヒー飲みたかったんで、コーヒーいただきます。安定安定、うまいうまい、ありがとうございます。今日はね、台風じゃなきゃ何でも問題ないんですよ。僕が買いに行こうが何であろうが、ほんとね、今日朝来る時もそうだったんですけど、本当にやばかった。ちょっと今ね、少し収まったぐらいなんですけど、それでも結構雨やばい。ということで、サンダーに行きました。まあ正直あんまり何も考えずこう打ててるんで、ちょっと幸せマジで。うわ、ちょっとチャンス、ちょいちょいチャンス。あー、オールキャップ、オッパッ、リプレイ王はこいつ、おらー、うぅ、うぅ、あっちあっちあっち、あっちよ、どう、おー、第一、これで、きれい、今もう、成立あれなんですけど、これでも、あー、今、さまげかけしちゃったけど、まあ、入ってるんですけど、見ます、リーチ目。最高。これはね、1リールで分かっちゃうんでね。あ、ビッカグやった。これなんだっけな、この時に、3連ピタか、ごめんなさい、3連ピタか赤ラナ、まあ、めっちゃ適当にやってますけど、これめっちゃ来るんで、これピタか全部やりますね。ほら、アガナナビタで、この青ビタをどのか3種類を1個選んで3回やると、そしたらずっと中押しして斜めになった時にこれを外す、今のを外すと、ビタをしないようにすると最高額の枚数取れるってことになってます。
早い早い。もう一回ぐらいね。いい乗りたいな。おい。お？取り込め第三あれ？あれ一番だっけな。第2でビヨンだったんで、ビヨンビヨンだったんで、まあ入ってんすけど、どうしよう、どの目見てやりましょうかね。えどういっちゃおうかな、どういっちゃおう、ほんとに、うわあほほほほ、おいどういっちゃおう、うわこれずるってきたでしょ。これ何も取らなかったらリーチ目。くそくそ気持ちいい。見ました今の。スローモーションとかやってもいいっすよ。シャンって。下段が。いただきました。はい。はい。はい。やった。見事にオールマイティチャンスを生かしたリノ。果たして結果はどうなったんでしょうか。実践終了しました。お疲れ様です。まあとりあえずですね、まずは結果からいきます。投資1363枚で回収691枚3枚数のがマイナス672枚でした。まあしゃあない。まあサイコロのせい、全部サイコロのせい。でも朝ねからまあ絆からサイコロ振って、そして食事と、まあ悪くないところで、で最後ねオールマイティを選べて、まあ、自分が好きな台を正直打てて悪かったけど、まあ600枚以上の枚数負けましたけど、正直結構楽しかった。そしてですね、いつもこの最後にサイコロ振るんですけど、帰る手段を皆さん引いてるんですけど、今日台風来てんすよっていうことで、ディレクターさんからこれいただきました。台風来るから早く帰ろうと、今回はサイコロなしと。なんでね、パッパ帰ります、終わらせて。なんでまたね呼んでいただける時ありましたら、ぜひ次こそは勝ちを目指してサイコロももっともっと味方つけて頑張りますんでね、見ていただけたらと思います。最後噛みました。なのでですね、まあ本当に本日はありがとうございました。またよろしくお願いします。